それではこれから、誰でも投稿できるフォームを、作りたいと思います。今表示しているのは、ワードプレスに、ダミーコンテンツを入れたものですね。はい。ログイン中、アドミンとして今ログインしています。前提としては、登録しているユーザーは登録できる。カスタム投稿タイプのスレッドというところに投稿されます。このカスタム投稿タイプはプラグインで作成済みです。投稿を行うフォームですね。これは、スレッドを作成するという、固定ページを作ります。内容はタイトル、本文、カテゴリー。カテゴリーは投稿のカテゴリーと同じものを使います。あと参考 URL。参考 URL は、カスタムフィールドで実装します。はい、手順1、カスタム投稿タイプを作るからいきましょう。これも作っちゃったんですが、ダッシュボードに行って、このカスタムポストタイプという、プラグインですね。この、アットニューから新規追加。すでに作成済みのものがあります。はい、こちらですね、スレッズという名前で、カスタム投稿タイプが作られています。実際こちらに、スレッズという投稿タイプが出てきています。はい、まだ1個もありませんね。続いて手順に固定ページを作ると、スレッドを作成するという、固定ページを作ります。クリエイトスレッドで公開と。はい、固定ページを作成しました。今ちょっとコメントフォームが出ていますが、本文は何も今のところ表示されていません。はい、ではこのページのテンプレートを作ります。今使っているテーマは2013という、2011の固テーマですね。まあ、そのうちこの名前を使えなくなるとは思いますが、今、表示しているファイルはスタイルシートで、functions.php では、親テーマ2011のスタイルシートを読み込むということしかしていません。はい。じゃあ、2011の、ページテンプレートを見てみましょう。ページテンプレートは、はい、中身を見てみると、ゲットテンプレートパートのコンテンツページというものですね。
はい。なので、ここだけ変えればいいかなと思います。なので、これを丸々コピーします。はい、コピーできました。はい。で、コメントテンプレートはいらないので消します。このテンプレートは特別なものなので、テンプレート、ネーム、スレッド投稿フォームとしましょう。はい。ゲットテンプレートパートというのは、コンテンツのページを読み込んでいるので、この中身をコピーします。コピーできました。はい、で、リンクページ図とかはいらないかなと思うので消してしまいます。蓋は中身だけ消しておきましょう。このザコンテントのところをいじれば、表示されるようになります。ちょっと試しにテンプレートの適用をしてみましょう。固定ページは編集画面で、スレッド投稿フォームですね。更新と。はい、そして、スレッド投稿フォームの方を投稿フォームだよとします。あ、今のままだと PHP のままなので。ページスレッドとかに変えましょうか。これでスレッドを作成するというページを読み込むと、はい、スレッド投稿フォームだよと出ました。で、アバウトページを開いても、